おお、おお、すげえすげえ。下ね、ものすごく漏れてましたもんね。じゃあね、組み立てていきますか。猫 YZ です。こんにちは。ね、今日はもうこれあのマルシンのねガス風呂モーゼル、まあ、マウザー M712 ですね。うんね、これマルシンってねモーゼル好きですよね金属モデルガンもあれば普通の赤式のモデルガンもあればね。でこれはガス風呂で、あの8ミリの BB 弾のタイプですね。うん、8ミリ BB 弾のタイプ。ただ、ただですよ。あの8ミリ BB 弾のタイプ、まあ6ミリとかのはどうかわかんないんだけど、調子がねものすごくすこぶる悪いっていう。まあね、どの道でこれはもう事前情報でジャンク品だっていうね中であの買ってるんでね、あの。どうだろうね、治らないんじゃないかな。本体の調子はあのどうやっても治らないんですよね、確か内部構造的に。あの、うん、まあね、このなんでね、とりあえず 8mmBB 弾 ないんで8mmBB 弾がないのでね、あのとりあえずガスがダダ漏れらしいので、まずガス漏れの修理と本体の分解と組み立ての方法ね、どんな感じでやるといいのかなっていうのをちょっとやっていこうかなと思います。これもねちょっと癖があってね、分解とかね組み立てねちょっとやめた方がいいよってあのメーカーが言ってるようなものなんでね、うん、そんな感じです。でね、構造としてはね、まあハンマー引いてセーフティーで、うん、でね、これね、まあ、フロートのポジションで、これね、なんか視野が甘いんですよね。視野が甘いのか。ほら、押しちゃうとね、ハンマー戻っちゃうんですよ。これはやばいよね。セミロトも一緒。かかりが甘い。あとね、これってね、ディスコネクトが弱くて、こんな、ね、普通、ボルトストッパーもともとないんでね、もう、あれなんですけど。ボルトがもう前進してもハンマー倒れちゃうんで、これ絶対あのセミオートでもフルオートになっちゃいますよ。そこがね、治るか治らないかあんま分かんないけど、うん、まあとりあえずね分解して見るしかないですからね、うん、っていうところです。なのでね、今回はこれ分解してメンテナンスするだけの動画です。あの性能のレビューとかもないですが、まあ、あの分解して組み立てるとかね、分解したけど組み立てらんなくなっちゃった、まあ、そういう人の参考にはなるかもしれないですねっていうところです。はい、じゃあまずねマガジンのガス漏れからちょっとチェックしていきますか。どんなになるかね。おお、おー、すげえすげえ。あー、なるほど。この放出バルブは多分大丈夫なんだけど、うん、もう完全にマガジンの下から漏れてますね。放出バルブは大丈夫っぽいです。なんでね、まずこれバラしていきましょう。うん、あのまあここのピン2本でねマガジンボトムっていうかあの外れるんでね、こうピンは2つ抜いていきます。はい、ちょっとスコット、うん、うん、で金属製のマガジンフォロワーとスプリング、あれこれことのほかスコット抜けちゃったんだよな。うん、ああなるほど、これはガス漏れるよね。このねマガジンフォロワーのところと共通になってるのはね、うん、どうだろう、治るかな。うん、外して眺めてみましょうか。ましたね、まあまあね、放出バルブ側はガス漏れがなかったんでね、とりあえず何かをしようってことはないけど、まあ、この辺はねオイルで潤して
抜けてきた。うん、まあまあね、特にねこの辺は問題なく。なんでこれパッキン赤いんだろうね、ちょっと謎だけど。これもね、うん、この辺も全部ねシリコングリスでグリスアップして、まあでも注入バルブからなんか漏れてる様子がなかったからあれだけど、うん、あ、取れた取れた。うん、まあね特にパッキンに不具合があるような感じもなく、ちぎれてもいないんでね、うん、この辺もね。じゃあとりあえずパッキンは、パッキン類はみんなねシリコングリシリコンオイルでふやかして、うん、あとはちょっと対策していきましょう。はい、じゃあまずバルブ類はね、バルブ類とかあの放出口とかね、その辺はちょっともうシリコンオイルとシリコングリスでちゃちゃっとね組み直しちゃいましょう。これシリコンオイルにちょっとつけたやつを、今シリコングリスをちょっとねあのつけて組んでいきます。特にねガス漏れはなかったようなんだけど、まあもしねあの最終的にガス漏れがなくなって、さらに注入バレルから、あ、注入バルブからガスが漏れるっていう状態だったら、また外してねなんとか対策をすればいいわけですからね。うん、プラスして、あ、ここねピンが通るとこね、よし、隙間を充填する意味でね、僕はシリコングリスも一緒に塗っときました。でもなくても別に全然大丈夫かなって思いますね。あのパッキンの柔軟性さえちゃんと確保できてればいいのかなとは思います。でね、とりあえず各バルブはこれで OK だと思います。あのここの隙間なんだけど、とりあえずシールテープでなんとかなるかやってみようかな。うん、バスボンド級だとくっついちゃいますからね。うん、とりあえずシールテープでなんとかしていく方向でやってみますか。で、このパッキンね、あの方向あるんで、まあこのマガジンの底と同じ形状でね、こっち側が広くなってるんで、広い側をこう合わせるようにして、多分ねここから漏れるのが多いのかなっていう印象ですね。ね、ものすごく漏れてましたもんね。こうパッキンの間にも1枚ぐらい入るイメージで、うん、そうだな、こうギュッと引っ張りつつ巻いていって、うん、都合2周ぐらいしようか。ぐらいでパッキンをこう押してやって、うん、でついでにこのパッキンも囲っちゃおうかな。うん、こうね、こんな感じ。これでもう随分はまりにくくなるはずなんで大丈夫かな。結構巻いちゃったけど、まあいいよね、無理だったらちょっともう少し薄くすればいいだけの話なんで、もうこんな状態にして組んでいこうと思います。でね、マガジンフォロワーを入れてやって、スプリングも入れてやって、入るかな、かなり、あ、入るね。うん、これでね無事に、まあまあこうするとあのピンがね極端に入らなくなっちゃうんで、まあまずは叩いてね、あのこんな感じで、これでねガスが漏れなきゃいいんだけど、お、あ、止まりましたねガス漏れね、一応。うん、
あ、いいですね。ガス漏れは、うん、とりあえず止まりましたね、シールテープだけで。まあ、これね、またすぐなってくるのかなとは思いますけど、まあ、うん、あ、いいっす、いいっす、止まりました。うん、これでとりあえずはいいかなと思います。うん、また漏れ始めたらね、あのバスボンド Q を使ったり、シールテープ足すなりで、なんとかしましょうかね。うん、とりあえずガス漏れは収まりました。あの、フル音になりますけど、多分。よっと。こんな感じですね。もうきついですよね、もう。ボルトを引いて戻した瞬間にもう誤動作ですからね。ね、バースト気味になりますね。うん、で、ガスがなくなって終わりみたいな。これね、なかなか治らないんですよね。まあ、とりあえず分解してね、中身だけ覗いていってみましょうか。はい、じゃあまずね、これを分解していきます。同じですもんね、モデルガンとここの部分は。で、モデルガンとか実銃だとね、こっからもうボルトを抜くんですよ。ファイアリングピン抜いてね、ここ抜いて。でもこれ、あのモデルガンじゃないし、あのもうこのままね、バレル、ごっそりバレルっていうかね、上バレルエクステンションかが抜けちゃうんでね、あのボルトついたまんま抜いていく感じになります。まあ基本的にはここですよね。ここ、うんとね、ハンマーを起こしてセーフティーにして、ここギュッと上に上げながら、こうこんな感じで外れます。ほらね、こんな感じ。じゃあどうしようかな、まずフレーム側からじゃあ行きましょうか。じゃあフレーム側分解していくって言ってもね、その実銃構造とはちょっともうセーフティーは違うんで、うん、もうここにね、ここに本当は視野を制御するあのセレクターのパーツがあるんですけども、それがそもそもすでにないんでね、どんな感じなのかなっていうところですけど、まあ基本的にマガジンキャッチを押しながら、このトリガースプリングを上に上げてやれば取れるはずなんですけど、あ、取れた取れた。はい。で、こうなるともうあのマガジンキャッチ取れます。で、トリガーも外せます。で、セーフティーは別に外す必要がないなと思うんで外しません。もうこれでほぼほぼフレーム丸裸です。まあね、あとはここのピンを抜いて中のスプリングが入ってるってとこなんですけど、そこまで分解する必要もないと思うんで、とりあえずはこの辺にしておきます。ね、はい、じゃあね、これはまあ組み立ては簡単です。あの、トリガー入れる。で、マガジンキャッチのね、ここの溝、ここの溝にこいつがこう入るんですよ。こうね。で、このスプリングのテンションがかかってるもんだから、あの抜けなくなるっていう仕組みです。ね。だから特にね、ピンなんかを、ピンやネジなんかを使わなくても、わかります？こっから見てこうぐっと。マガジンキャッチがぐーっと出てる状態で、さっきの溝にね、ここにはめます。そうするとマガジンキャッチがこいつを外側に押すんでね、その力で保持されるっていう感じに なってます。なんでね、マガジンキャッチを押しながらこう本来装着される位置に乗っけてあげて、こんな感じですね。そうするとこの引っかかりのおかげでマガジンキャッチも抜けなくなって、これでフレーム部分というかトリガーの完成です、ね、うん、これでトリガーの完成です。まあ、こっちはね、特にそんなに難しいこともないんで、あのこれでいいかなと思います。今度は、まあ、バレルエクステンション側って言いますかね、あのモデルガンとか実銃だともうここごっそりこの状態で外れるんですけど、これはもうこれがフレームがここまで来ててね、
なんだろう、キングブロックでしたっけ、違ったっけ、呼び方忘れちゃった。これごとね外すってことができないんで、ちょっとね特殊な構造になってます。まあねって言っても分解すること自体は結構簡単っては簡単、これすぐポロリしちゃうんでもう外しちゃいますね。うん、でまずはどうしよう、まずはここのビスをこうギュッと緩めてやると、もうこいつが抜けます。これまあ本来はファイアリングピンなんだけどね、これネジ式になっててね、ブリーチを止めてます。でこれを抜くと要はこのパーツが取れて、でもう一つ、もうこの段階でこのホップの芋ネジ、ホップを調節する芋ネジは抜いちゃっておこうかな。ここ外しますか。ここはねバレルにねじ込んであります。こんな感じで内側ネジ切ってあってね、バレルにねじ込んであります。でこいつを外すとアウターバレルが抜けますね。こんな感じ、この状態にすると今度ここを外すことができるんですよ。でもねここがねちょっと厄介で、これもう何回も外してるんで軽くスコッと抜けちゃうんですけど、ここねぐっと広げてはめるんでね、ちょっと難しいですよここね。うん、ちょっとね気をつけないといけないです。うん、それでここまで分解できますね。ここまで分解できます。でこっからはあとどうしようかな、どうしようもあれもないけど、まあ、ハンマーを起こしてセーフティーを、もうセーフティーももう外れちゃうんですけどね。うん、でこれも抜けちゃおうかな。ああ、抜けちゃうんだけど抜けにくいから、この部品ディスコネクタになるのかな、レリーズなんとかになるのかな。まずこれを外したいんで、僕はもうこいつを外しちゃって、でスプリングの紛失に気をつけてこれも外しちゃって、スプリング自体もね、あ外れた外れた、スプリングも外しちゃってね。でこれはハンマーの位置でねちょっと抜けが変わるんで、多分このぐらいの位置だと抜けると思いますね。ここまで外すとボルトとブリーチっていうのかなが取り外せますね。まあまあスプリングもこう弱いやつが入ってるだけなんで、ちょっとねもうここまででちょっと不安になっちゃうレベルの分解具合なんですけど、うん、でねこのボルトでここギュッギュッとねじって止まってたわけなんだけど、でこれが有名な左右で大きさの違う穴が開いてるっていう何のために開いてんのかなっていう感じですね。うん、まあとりあえずね、でもボルトを押し下げる力はあるみたいですからね、まあ、ボルトはこれはまあ金属でできてます。でねここのなんて言うんだろう、ここの切り欠きと合うようになってるんで、ここをね合わせて組まないとうまく組めませんね。ただこれ一番最後にこのボルトを締めなきゃいけないんでね、そこはちょっと難しいなっていうところかもしれないですけどね。まあこんな感じになってます。これはね分解もできるんだろうけど、分解しても意味がなさそうなんで、とりあえずこのまんまにしときます。うん、でねまあ一番でもないか、まあこれね本当は分解しない方が、分解するとちょっと組めなくなるかも知れないです。僕はある程度何度かやったんで慣れてるって言ったら慣れてるんですけどね。まあここも一応分解していきましょうか。まあこのインナーバレルはもうこれ用じゃないと使えないですね。まずここにねリングが入ってるんですよ。これでねこの先端をこうキュッと止めてるんで、このリングを取っちゃうとある程度こう開くんですよね。でビスが打ってあります。1箇所2箇所3箇所4箇所ね、これ長さが違うんで
ちょっと覚えておいてもらいたいですね。で、ここのビス、ここのビスを外すと、ここに穴があって、ここにスプリング奥まで押し込んであるんで、細いスプリングね。それを止めてる役割もあるんで、このビスね、締めるときちょっと気をつけないといけないですね。で、あとはここの3箇所のビス、長さが違います。長さが違うんで、これもちょっと気をつけて、はい、3箇所ね、ビスが外れました。で、ここまでビスを外すと、これパカッと割れるんですけど、このね、バルブノッカーっていいのかな、がね、の細かいピンが入ってたりね、ハンマースプリングが入ってたりするんで、まあちょっと繊細でもないか、まあ全部の部品がほぼポロリすると思ってください。これ割ると微妙なテンションなんで、まずね、先を割ればバレルが取れます。ちょっと、こんな感じ、こうね、で、中はこうなってます。中はこうなってますって、これがさっき言った細いスプリングでね、なかなかね、ほんと分解はおすすめしないです。分解したからといってなんか調子が良くなったりねするんだったらいいけど、調整できたりねするんだったらいいけどね、ちょっとね難しいんですよ。僕もこれの調子をね取り戻すことがなんだかできない。ここの細いスプリングを止めてるピンですね。で、これがまあハンマースプリングと、プランジャーと、でハンマーと、この辺の細かい部品はねちょっとねどうしていいかわかんないですよね。こんな感じで完全分解になります。まあバレルもちょっとじゃあ見ていきますか。バレルはこれ抜け取れるんですけど、で、ここにさっきの芋ネジをグッと押し当ててホップアップの調整をするんですけど、なんでね、ここの切り欠きがある方がここのに合わさるようにしてあげるといいのかな。で、この四角いポッチとバレルの切り欠きがあるんで、それがこの側面に当たるように組んでやるっていう感じです。で、チャンバーパッキンの下に切り欠きあるんですけど、これはもうフィーディングランプの切り欠きだと思って、この3点ね合わせるようにして組んでいく感じになります。ね、どうです、なんかもうほんとねマジカル構造なんでね。でね、何度も俺これ分解してるんですけど、調子が良くならないんで。ほんと分解して組み立てはできますよっていうだけのね、ほんと動画になっちゃって申し訳ないんですけど、どこを調整すればいいのかなちょっとねまだわからないんでね、削って下手に削ったりもしたくないし、こんなどういう仕組みなのかちょっとよくわかんないですしね。とまあこんな感じです、完全分解は。じゃあね、あとは組み立てていきますか。そしたらね、じゃあね、せっかく分解したんで、ちょっとねこの半分にした状態でね、ハンマーの動きを眺めていきますか。ハンマーを上げると、ハンマースプリングが縮んでね、でカチッとハンマーがコッキングされるわけですよね。でね、何が起こってるかっていうと、この部品、この細長い部品の根元、ここがまずハンマーをロックっていうかカチッとロックしてます。で、もう一箇所、この部品も下に下がろうと、この板羽のおかげでね下に下がろうとしてるんで、この部品も下に下がって、ここでねハンマーをロックしてます。で、トリガーを引くとこの部品を上に押し上げてハンマー解放するんですよ。で、このじゃあこいつは何なのっていうと、まずボルトが前進しきった時にカチッと1段階ここをまず解放しちゃうとね、ボルトが前進しきった時にハンマーの根元をまず解放しちゃうと、その状態でなおかつこの部品を上に上げるとハンマーが解放されますと。
こういう仕組みですね。うん、なんでボルトが前進しきってるのと、なおかつトリガーが押された時にハンマーが落ちると、うん、そういう構造になってます。うん、でね、この細かい部品、要はこれがねバルブノッカーなんで、こうです。こいつがねハンマーが落ちるとギュッとこいつを前に押し出してギュッとね。でこれがマガジンの放出バルブを叩いてガス出すと、そういう構造です。うん、まあちょっとねやっぱりね神経質なんですよね。でバーストする原因がいくつかあると思うんだけど、僕もいまいちわかんないんだけどね、これが押された時点でハンマー落ちちゃう個体が多い気がするんですよ。この部品ね、結局ねこれが上がっていると、上に上がっているとね、ハンマーはスルスルなんですよ。これが下に下がってて、ここでねハンマーをロックするんですけど、ここがちょっと微妙すぎるんじゃないかなと、こうね、ここが微妙すぎるんだよなとは思います。なかなかかかりにくいですね。じゃあどうしたらいいのってなるんですけど、でこのスプリングがここにかかって下に押し下げるんで、ちょっとこのスプリング曲げてあげてね、下に押し付ける力を上げるとちょっとは改善するのかもなとは思いましたね。うん、まあとりあえず組むだけは組んでいかないと、また調子も分かりませんからね、手順を追ってまた組み立てようと思います。フレーム組んでいきますね。ハンマーを置けます。でこのファイアリングピンって言えばいいのかな、にこいつを通してあげて、でここにセットしますね。でここはちょっとねポロリしちゃいやすい、飛んでいきやすいスプリングなんでね、保持力も弱いしっていうところです。でここの細いスプリングピンね、ここです、わかるかな。でこうなります。うん、でここね、もうここ一回入れたらもう指でずっと押さえとくしかないですね。であとはハンマースプリングですね、こんな感じ、うん、の中身になってます。こんな感じです。でもう一個ここにねスプリング入ってるんですけど、これね後からでも入れられるんですよね。結局ここにビスが通ってて、このビスでこう押さえる抜け止めになってるんでね、後でねピンポンチかなんかで押し込みながら僕はビスを入れるようにしてます。とりあえずこんな感じですね。でこれであとはインナーバレルがちょっと方向を間違わないようにして、この方向かな、こんな感じで、この状態で組んでいけば組めますって言ったらあれですけど、うん、この状態でね組んでいます。まあ、バレルはねちょっと後からでも入れられるんで、もう飛んじゃうの嫌なんで、この辺でもさっとうまいところでさっと、あ、入りましたね。うん、もうこう組んじゃって、で先バレルはねこう隙間を空けつつ入れさせてもらって、うん、こんな状態にします。これでねあとビスをこう止めて いって、それからですね、じゃあねフレームを閉じて、ここ3箇所ねビス止めました。でまあハンマースムーズに動いて、この辺こうスムーズに動く状態であればいいかなと思います。でさっき話したこのスプリングね、さっきからちょっとこう入れていきます。じゃあね、ある程度ここのビスをね軽く締めといてね、きっつく締めるとこのスプリング入らなくなるんで、まあここからスプリングね入れてあげます。まあ本当は組む前に入れるのかな、マルシンの人はどうしてるか分かりませんが、僕はちょっともうこの状態でここから入れていきます。まあ組み方ね人によっていろいろ
かもしれないですけどね、僕はこの方法が一番簡単でした。でね、こう入れてピンポンチかなんかでこうスプリングを押し込んであげてね、あるかな、うん、よいしょと、はい、でこの状態でビスをねこう締めていけばスムーズに組めるのかなっていう感じです。じゃあね、ここまで組み上がったらビスはきっちり留めて、まああんまり強く締めすぎても問題ありますけどね。でこの輪っかをキュッと留めればフレームは出来上がりです、ですね。まあまあまだ出来上がりでもないんだけど、そしたらボルトとブリーチかな、ブリーチでいいのかなとボルト入れていきましょう。ここね噛み合うんで、きっちりこう噛み合わせて、でまあ結局このビス止めるの一番ね最後なんでね、あれですけど、まあスプリングと一緒にこうセットしてフレームに取り付けていきます。よっと、ちょっとこうこんな感じでね、とりあえずじゃあ入れときます。うん、知恵の輪パーツからかな、こう入れて、でこうちょっと入りにくい角度があるんですけど、入る角度もあるんですけど、こう慎重に入れてあげますね。で今度ハンマーを、これを下に押し付けていればハンマーを切るんで、ハンマーを起こした状態だとこいつが取り付けられるんでね、こうでね、ハンマーの角度によってこうスコッと入るところがあるんで、そこ探して入れてあげます。こんな感じです。でね、ここにこの細いスプリングあるんで、こいつを入れていきます。こんな感じですね。でこれが要はここにこう入るんですけどね、でどんな役割があるかっていうと、こいつを下に押し下げる役割があるんで、これねちょっと下に押し下げる力が弱いかなって思ったんで、ちょっとね曲げてあげて、うん、下に押し下げる力をちょっと強まったらいいかなみたいな、ちょっと変形させます。まあこのやり方がいいか悪いかはちょっとわからないんでね、うまくいくかどうかもわからないんで、話半分で皆さん聞いといてください。やったからうまくいくよってわけじゃないと思うんでね、まあ、とりあえず実験的に僕はやってみました。こんな感じです。こんな感じでね、ここまで組むともうハンマーを起こせるんで、きっちりハンマーをちょっと起こした状態にしとくのがいいかな。でセーフティーつけちゃってね、うん、まあこんな状態にまでできます。よいしょ、これでいいかな。うん、でこれこいつをつけていきましょう。こいつはねちょっと毎回嫌なんだよな、こう入れてこう入ってこう広げながらこうグニュッと入れていくんですよ。でいいところでパチッと入るんですけどね、それがちょっとね難しいっていうか、ちょっと嫌なんですよ、気使って。うん、ここをねちょっとこう広げながら入ったかパチッと、あ入りましたね。この状態にまで入れてやるといいかなとね、そんな感じです。でじゃあもうバレルもつけちゃいましょうか。こいつはねもうこのままこうポン付けで、この部品をねじ込んで止める感じですね。よっ、うん、よいしょと、はいね、バレルが取り付けました。うん、こんな感じです。で、ね、次この部品を取り付けてこれを締めていきます。でね、ここのスプリングをね前に押し出さなきゃいけないんで、こんな感じ
でスプリングをこう全部前に押し出しながらこの状態でこいつ入れていきます、ね、そうするとスポット入るんでね、入ったかな、入りましたね、うん、ここねこう前後するんですけどね、ここまで入るとこいつがちゃんとねスプリングの中通らなきゃいけないんでちょっとね、まあ、難しいんですよね。まあスプリングの中通ればスコット奥までこう入っていくんで、あとはねここに隙間がないこととか、まあ分かんないか、さっきの切りかけねちゃんと入ってる状態でこうねじ込んでいくと、よいしょね、これで OK です。であとはセーフティー、さっきつけたのポロッと落ちちゃったけどセーフティーも入る角度があるんでね、こうセーフティー効いた位置にして、でこの部品、この部品はこうか、力こう入ります。でここのスプリングのね後端がこう押さえる感じになるんでね、この状態でフレームに組んでいきます。もうこのままやっちゃおうか、こう入れます、入れていきます、こうです。でねこの辺がちょっと干渉して入りにくかったりしますね。で気をつけてこう入れていくと、はい、パチッと入りました。ここね、ちゃんと下までロックされてます。この状態ができれば、一通りは完成です。ね、うん、あとはグリップとね、ああ、そっか、ポップアップの芋ネジもちょっと忘れないように締めておいてね。じゃあ、あとはね、グリップを取り付けて、これでね分解組み立ては一通り完了です。でボルトストップ効かないんで、ね、お、うん、ボルトストップ効かないんで、ここねトリガーはねもう常に大きく状態みたいなイメージです。でハンマー起こしてハンマー落ちる、ブロートでハンマー起こしてハンマー落ちると。セミオートだったらね、やっぱりまだ落ちちゃうな、うん、本当はこうなるんですよ、うん、うん、ね、さっきのパーツのやっぱり紙が悪いのかな、こいつが前に行った時点でハンマーもねリリースしちゃうんですよ、こんな感じで。これがねこの個体のネックになってる点かなね、トリガー引く、うん、トリガー握りっぱで、うん、ここがねちゃんと動いてればいいんですけどね、中途半端にトリガー離すとセミオートにならないかもしれないですね。まあとりあえず組み上がりです、うん、ちょっと複雑なんで本当分解はおすすめはできないけど、どうしてもっていうなら試してみてください。はい、ということでね、マルシンのね M712 ね、モーゼルマウザー M712 ガスブロバッグ、まあ 8mm 仕様でねジャンク品分解整備ちょっとやってみてね、まあそもそもが難物難物って言われてるものなんでね、まあどうだろうね、完全にちゃんとは動作しないのがまあ普通って言ったらかわいそうだけど、まあそういう感じで、うん、まあねマガジンのガス漏れなんていうのは本当簡単にね直せたし、うん、
クシールテープ巻いただけですもんね。バスボンド Q とかやってないですよ。でも全然あのここちょっとシールテープ見切れてますけどね、この接合部がねマガジンフォロワーのとこ入ってるんで、ちょっとねガスが漏れやすいマガジンなのかなって感じです。とりあえずね、あの今回は分解整備っていう感じでね、あのガス漏れなくなりましたよと。で最低限そのあの最低限まあちょ機嫌の良し悪しはあるけど、まあなんとかセミオートも打てるのかなぐらいに、うん、は復活したんでね、まあこれはこれで良しかな。あの完全に単純にただのジャンクだったんでね、あのなんて言うんだろう、ガス入れる、うん、まあボルト引くでプシューンでねフルオートになるだけで、うん、まあまだ調子悪いですけどね、うん、こうハンマーが手で戻せるってのはおかしいですよね、うん、ここをもうちょっとうまいこと調整できるとねいいのかもしれないな、うん、まあそんな感じでね、ちょっとまた今度調整してみて、うん、動画はでも上げられればなと思います、うん、今回はあの分解と組み立て内部構造こんなになってますよっていうような、うん、あの動画になってしまいましたけどね、うん、ちょっと悔しいんでね、中身ちょこっと調整してまた動画にしてみようかななんて思ってますね。ということでね、最後まで見てくれてありがとうございます。とっても嬉しいです。うん、あのチャンネル登録とまあグッドでもバッドでもいい感じに、うん、お好きなように評価してってください。また会いましょう。バイバイ。またね。バイバイ。またね。バイバイ。またね。